おはようございます。おはようございます。ということで、はい、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今はですね、はい、ここはどこになるの？南城市。南城市の四季屋海岸に来ておりまして、はい、初日の出と一緒に、そうです。はい、風邪風をお届けするという、ちょっと先輩の客に、乗っかってます。で、皆さん、先輩たちも一緒です。そんな感じで頑張ってきます。行ってまいりましょう。はい。明けおめ。明けおめ。もうちょっと。はい、てなわけで、てなわけで新年早々ですが、うん、どうですか？いや、もうなんかいい年になりそうです。なんか初日の出も出ましたし、ね、じゃあ今年の抱負とか言ってきましょうか、うん、はい、今年の抱負は自立する年にしたいです、うん、自分を律する方の自立で、まあ、いろいろ、うん、芸事も、まあ、芸事じゃないところも、うん、まあ、自分をしっかり律して、うん、ちゃんとした一年を過ごせきれるようにしたいと思いますし、うん、まあ、芸能とか、うん、YouTube とかにしっかりパワーを注ぎたいなと思います。いいと思う、はい、そんな感じです。はい、自分は、自分を信じる、自信と書いて自分を信じれる一年になりたいと思います。あ、というのも、まあ、去年1年間こうね、うん、卒業、芸大卒業して研修卒業して、うん、まあこういざ、もう全て学生っていう枠組みが取り外された時に、うん、なんかこう芸能活動とかした時に、うんうん、やっぱなんかこう自信を持てないっていうか、なんかそう、なんだろうな、こうもう自分を自信持てないっていうのは自分を信じれてないのかなみたいな。だからそんな人にこう自分の演技でとか舞台立っていいのかとか思ったりもしたから、うんうん、そうじゃなくて自分を信じる人間になりたいと思いました、うんうん、みんな信じてますよ。そうですね本当にまあそんな一年にしたいですね。なんか目標とかありますか？目標はなんだろうな、うんうん、演奏動画とかゲストトークとか入れてるんですけど、うんうん、まあちょっと新しい試みとかも考えて、うんうんうん、そうだね、もうちょっとなんていうんですかね、楽しいというか、うん、興味深い内容を配信していければなと思いますんで、うん、そうだね、うん、あと芸能の方も自分はやっぱり先輩たちについていってるっていう形がまだあるので、うんうん、どっちかっていうと今年はいつ自分が例えばこの曲歌えって言われても、うん、パッて歌えるぐらい、うん、意識をしていきたい。やっぱ先輩たちがいて、うんうんうん、今隣に弾いてなんかなんとなくではないですけど、すごい胸を借りるつもりで弾いてるんですけど、うん、ちょっと2021年は自覚を持って、うん、まあ、しっかり自立をして、うん、まあ、すぐ任された時にもパッと歌えるように、うん、ちょっと意識を、うん、もう一段高く上げたいなと思ってます。いいす、ね、うん、思い出した、うん、俺あれだ、今年コンクールだ、うん、おっでした。自分今年最高最高賞だ、うん、とりあえずこれを頑張ってですね、うん、今日から稽古なんです。いい1年だ。そう、稽古に始まる1年、まあでも、うん、楽しみですよ。そうですよ、頑張ります。うん、コンクールから学ぶことってたくさんありますからね。本当に。ああ、とりあえずさっと終わらせたい。一年後ぐらいに、またなんかこう、いい報告できるといいですね。うん、そうですね。なんか、もう、一ステップ上がったような、そうですね。報告ができるといいですね。うん。うん、だから、一年後も撮ろう。そうだね、とかに、うん。いいかもしれない。で、まあ、未来の自分に向けて、うん、
今知った激励を。確かに有言実行だよね、うん、1年後いい内容が報告できるように、うん、やっぱり2人そうっすね頑張っていきたいですね。頑張ります。頑張りましょう。てなわけ で今年もどうぞよろしくお願いいたします。お願いします、はい、じゃあバイバーイ。